こんにちは、アムスタッフの小太郎です。今回は海と岩流 21SS の新作アイテムをご紹介したいと思います。それでは着用からいっています。はい、こちらプリント T シャツのお色ホワイトのサイズ1着用していました。全体がこんな感じになっております。でまずサイズ感なんですけど、こちらサイズ1で僕が着てもちょうどいいぐらいのサイズ感になってます。まあ、本当に僕が着たらジャストサイズですね。で僕の身長が170センチで体重55キロでこんな感じのサイズ感となっております。肩の部分もちょうどよく、アームホールが太めなのが結構特徴かなと思いますね。まあ、今回の海と岩流のテーマがリビングウェアに近いような普段使いできる着心地のいいアイテムを作るようなテーマになってるんですけど、まあそれに沿ったような本当に着やすくて普段使いしやすいようなアイテムに仕上がっていると思います。まあ、生地もコットン 100% なんですけど、すごい結構薄手の生地なんですけどしっかりしていて、リブもこのようにしっかりしていて、まあ薄手で普段使いしやすいんですけどしっかり作られた T シャツとなっていると思います。でもう一つこのリブの下の部分にこのように別生地でこのような感じのデザインが組み込まれております。でフロントのプリントの部分なんですけど、こちらは岩流のオリジナルのプリントでこのような感じのプリントが入ってます。まあ、生地がすごい本当毛羽立ちがなくて綺麗な生地感なんで、夏場はめちゃめちゃ活躍してくれる T シャツなんじゃないかなと思います。はい、続いてお色違いのブラック着用してみました。全体がこんな感じになっております。はい、で続いてこちらはサイズ2を着用してみました。さっきと違うのは結構さっきよりか肩が落ちて着丈も長めのイメージですね。まあ、少しオーバーサイズに着たいんだったらこちらのサイズを選んでいただくといいんじゃないかなと思います。でデザインも先ほどのホワイトと同じデザインになっております。でこちらのリブの部分にも同じようにデザインされております。でもう一つ特徴なんですけど、こちらリブの後ろの裏の部分なんですけど、このようにブルーのラインが入っております。で白は若干水色のような感じのお色になっております。まあ、こちらも特徴の一つですね。でこちらのお値段なんですけど、お値段がホワイトとブラックで両方サイズ1にご用意して14,000円プラスタックスとなっております。こちら別の柄の T シャツ着用してみました。全体こんな感じになっております。はい、でこちらのサイズがサイズ1となっております。まあこちらシルエットがもう見てもらったら分かると思うんですけど、さっきのプリントの T シャツよりもすごいオーバーサイジングな作りになっています。肩も結構落ちていて、もうアームの長さもこのように、まあ、肘の下に来るぐらいのサイズ感になっています。まあ、なんでさっきのプリントはまあ、どちらかというとタックインとかそういうコーディネートに向いている T シャツだと思います。で、まあ、出してレイヤードなどしていただくときにはこっちのオーバーサイジングなデザインの T シャツの方がかっこいいんじゃないかなと思います。で、まあ、特徴としては、まあ、生地はさっきのプリント T シャツと同じ生地になってるんですけど、まあ、一見するとこのようにただの白 T に見えると思うんですけど、実はこちらに同色で刺繍が入っています。ちょっとカメラで伝わるかわからないんですけど、こんな感じですね。フミと岩流のオリジナルのロゴが同色の糸で刺繍されております。本当一見してわからないんですけど、近くで見たりわかる人にはわかるようなデザインがかっこいいと思います。でさっきの T シャツと同様に首元にはこのようにリブの下につけられております。はい、
こちらを色違いのブラック着用していました。でこちらもサイズ1となっております。全体がこんな感じですね。はい、でこちらも先ほどと同様に同色の糸でこちらに巌流のロゴが入っております。まあ、やっぱりサイズ1なんですけど、すごいオーバーサイジングな作りになっている印象ですね。でホワイトとブラック、こちらの T シャツのお値段なんですけど、お値段が 17,000円プラスタックスとなっております。まあ、こちらの刺繍の分と、あと生地が結構オーバーサイジングで、こちらの T シャツより生地が多いので少しお値段がこちらよりか高くなっております。はい、以上で着用終わりたいと思います。こちらの商品オンラインストアでもご購入いただけますので、よかったらチェックしてみてください。 YouTube チャンネル登録高評価もよろしくお願いします。 Instagram もやってますので、よかったらフォローしてください。本日は最後までご視聴いただきありがとうございました。